どうも皆さん、こんにちは、日野です。皆さん、アース MC やってますか？ということで、相変わらずね、混沌としているアース MC の状況なんですけど、まあ、実はね、昨日夜に僕の所属しているボッカイがカムイに宣戦布告をするということがあったんですけど、まあ、今回はね、そういう政治戦争、まあ、そういうのね、一切関係なく、これやっとかないとダメだなっていうことがね、あるんで、やっていきたいと思います。はい、何かというと、こちらアース MC のマップになってます。で、僕がいる今いる場所がね、こちらボッカイの日野タウンになってるんですけども、皆さん、地球どんな形か思い浮かべてください。そう、地球ってね、丸いんですよ。球型になってて、ずっとね、右に行き続けると一周して今のいる場所に戻ってくる、まあ、そのような状況になってるんですよね、地球は。しかし、こちら地球を模したサーバーアース MC マップですと、これ右行きますと、これ黒くなってるんですよね。こっち何があるかわからない暗黒空間なんですよ。皆さん、ここ気になりませんか？この世界の端っこどうなってるか気になりませんか？もしかしたらね、アース MC は球状の世界じゃなくて、昔の人間が思い浮かべてた下に滝があって、こう落ちるみたいな、ああいう感じの世界なのかもしれない。ということで、今回はね、世界の端っこまで行ってどうなってるのか確認していきたいと思います。はい、じゃあ行きましょうか。いや、これね、いずれ誰か絶対検証して動画出すと思うんですよ。みんなね、結構疑問に思ってるけど、なかなかね、他のことで忙しくてやったりしない、やらなかったり、まあ、あとは知ったところでどうするのみたいな、そういうところあるんですけど、まあ、ただみんな気になるよね。なので、僕が今回検証すると。じゃあ行きましょうか。出航します。ぷっぷー。思いつきで出航してるわけなんですけど、全然ね、自分の土地じゃないので、もし途中に誰かいたら殺される可能性全然ありますね。まあ、なので、ちょっと気をつけていきたいと思うんですけど、夢あるのが、もう本当に向こう側、逆側に TP すると、本当に旧型になったらすごい夢あるんですけど、さすがにマイクラってね、全部平面なんですよね。なので、いくら地球を模したサーバーといえど、旧型にはなってないんじゃないかなと僕は思います。おそらくめちゃめちゃ夢ないこと言ってしまうと、多分見えない壁がこう張られて、バリアみたいなね、あれがあって通れないよみたいな感じになってるのかなと思います。はい、ということで、こちら多分カラフトですかね。カラフトに到着しました。このカラフトの向こう側だよね。いや、ちょっと待って、これカラフトじゃないわ、ロシアだ。こっち、ちょっとなんか迷子になっちゃいましたね。めちゃめちゃ迷子。今こっちかな、こっちかな、どっちだわかんなくなっちゃった。遭難しちゃった、海の上で。あ、多分こっち合ってますね。こういう時地図あるといいよね。これもし普通のマイクラの世界だったら、地図なくて座標もちゃんと見てないから、どこにいるかわかんないっていうね。今やっとカラフトを超えたぐらいですかね、多分。あ、これ多分ね、このボートたち先人ですね。僕と同じ夢を抱いた、しかし何らかの形で死んでしまったせいで、ここに船がね、残ってるという感じかな。先人たちの屍を越えて、うわ、ここにも先人の屍が、うわ、いっぱいある。めっちゃある。これループしてんのか、もしかして。ここだけループしてる、つまりここにね、今船がいっぱい落ちてるってことは、こっから何か魔境があるってことなのかな。現実世界でいうバミューダトライアングルみたいな、入ったら抜けられない、そんな海域が存在してるかもしれない。まあ、ただね、それがあったとしても、まあ、それを皆さんにね、お伝えできたら、すごい成果じゃないですか。そんな危険なゾーンがあるんだ、この世界にはまだまだミステリーがあるんだなってわかるんでね、でかい収穫だとは思います。だってもう少しでね、地図上で孤島が見えてるんですよ。孤島というか、なんか人工的に埋め立てた場所みたいなやつがあるので、ちょっとそれ目視したいな。あ、見えてきましたね。多分あれだな、あれが人工的に作られた、埋め立てられた場所ですね。誰かの家みたいになってる。プリシパリティオブシーランド。シーランドらしい。シーランド広告。こんな場所にあったっけ？シーランド広告って。もしかして、これ今イギリスら辺にいる？ちなみにめちゃめちゃまだ先ですね。いや、思ったけど、今ちょっと船でね、出発してから思ったんですけど、これシベリアから行った方が早かったんじゃないかって。結構ね、遠いんですよね、意外と。なかなか距離ある。ちょっとシベリア行けるかな？一旦、シベリアから楽をしていこう。あ、ウランゲルから行けますね。まあ、ただちょっとウランゲル、怖いですね。横浜とか、日本人トラップがあった場所なんで、こう、ちょっと怖い、怖くはあるけども。まあ、なんか大丈夫そうだな、今んとこ。メイドインウランゲル。メイドインウランゲルっていう、60g のなんかがある。何これ。ちょっととりあえず外行きましょう。すごい、なんかちゃんと凍ってない？
海かこれ、通ってるわけじゃないか、ちょっと出たいんだけど外に出してくれるか、あ、一般人は通れませんみたいな、そういう感じか。もしかしてさっきのとこから行った方が良かったかもしれない、可能性あるよね。プライベートテリトリーやっぱ行けないよね。おとなしく行ってればよかった可能性あるよね。どうしようやり直しになっちゃった。あ、出口あった、出口あった、いいねいいねいいね、よかったよかった。お、待って、このウランゲル今ここどこかというと、ちょっと今マップ見たんですけど、マップ見ましょうか。はい、ウランゲル、ウランゲルの首都横浜、ここなんですけど、なんとね今ほぼ世界の端っこにいる、ここなんですよね。ここどうなってるんだろう。正解だったな、こっち来て。さあ、こっから先なんだよね問題は。つまりこの道を、ここをね道なりに行けば世界の端っこが見れると。皆さん緊張の瞬間ですよ。どうなってると思いますか。いきます、この世界の端っこを僕は今から暴きます。さあどうなってる。お、なん、お、え、 I traveled for 2 hours on a boat from Canada to get hereNo public spawns. New mother Russia will serve. こんにちは、89。この人は2時間かけてカナダからここまで世界の端っこを気になってきたと。らしいです。やっぱね、僕と同じようなことを考える人はいっぱいいるらしい。さあ、端っこ。うわ、なんか落ちた。え、なにこれ。え、何が起きた。え、どこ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 。え、え、どこ ?TP したけどこれ。まさか、まさかまさか、そんなわけあるのか。一旦地図確認しよう。もしかして僕は今、僕今、お、地図の反対側いますね。すごい、さっきまでロシアいたんだけど今地図の反対側のこっち来てます。ってことはこの世界ちゃんと一つなぎになってるってこと。すごくないか。だからこっちずっと行ってたら、あのアラスカに着きますってことですよね。世界の端っこを越えると、え、戻ってくる、 TP して逆側に行くという感じです。すごくないかこれ。これ知ってる人ほぼいないんじゃない。いや、ちょっともう一回 TP してみよっか。ちなみに船でさ、このまま行ったら船のまま TP してくれるのかな、それとも消えちゃうのかな船は。もう一度行きましょう。どうなってる。ビューン、あ、船は消えた。 You have reached the edge of the world、 世界の端っこに来たよってアナウンスが流れてます。すごいな、すごいね、行ったり来たりできるよ。ということで検証結果なんですけども、アース MC の地球端っこはねこんな感じになってるけど、行くと TP して逆側に行ける、そう、つまり地球は丸かったということです。いや、すごいわ、こんなことになってるとは。本当にバリアがあるだけで何もなしだと思ってたんで、ちゃんとここまで再現してるこのアース MC、 すごいね、こんな TP できる技術なんかあるんだ、すごすぎる。ということで皆さんもね、よかったらこちら世界の端っこ行ってみてください。なかなかね他のサーバーではこれ見れないような光景だと思うんですよね。あ、断面見えてる今、すごい。ということでこの動画がねいいなと思った方はチャンネル登録高評価してくれると嬉しいです。それじゃあ次の動画で会いましょう。バイバーイ。